すごい、なにわ男子すごい、いやいや、すごかった。営業ティーするときにプリクラーって言うはい、あ、そう、あ、これはわからんわ。薄い、薄い。おー、さすが、いやー、お見事。ラーメンね、はい、向かっております。僕ラーメン食べたことないんですよ、嘘だけど。食べたことあるでしょ。あなたはツイッターでめちゃくちゃラーメンのことばっかりつぶやいてるしね。ああ、そう、ね。本当なんかな、孤独のグルメみたいな ね、まあ、淡々と評価を行う、ね、淡々な評価を行うと。あのね、うん、ちょっと理由があってね。あ、やるんだ。理由があるんですよ。あのラーメン、ちょっと待って。あなた自己紹介しておかないと。はい、福岡の宇宙サービスというバンドをされてる、はい、西島さんです。西島と言います。はい、ラーメンの知見が非常にね、詳しいので、今回ちょっと、おっさんラーメン旅ということで、はい、旅ですね、お届けしたいかなと思います。うん、ところが、はい、僕のキャンプギアのため、キャンプギアを自作するために、はい、ネジが必要なので、はい、まあ、ぶっちゃけ一発目から、なにわネジというね、はいはい、ネジ屋さんに向かってあ、面白かったな、もう。ネジ、何がネジ。うわ、コンビニの居抜き。飯田さん、居抜いてますね。何がネジ。家庭菜園でクワを買ってこようと思ったら、でっかい耕運機を買ってきた CM が。で、それで、クワと、それとハンズマンっていう CM。面白いね。っていう話を、何がネジさんの中で、ネジのオーダーをしながらね、ちょっと話しております。いや、もうここすごい。ネジのね、ラインナップが、もうびっくりしました。なんと、注文する羽目になりました。はい。ね、しますね。これはしますね。でも、いやー、すごい。なにわネジ。すごい。ね、すごかった。営業時間が、9時から、5時半まで。5時半。ネジをね、注文してしまいました。はい。順調にね、北九州に今向かってます。北九州が先なんですね。北九州ね、まあ、開店がね、北九州11時なんですけど、ちょっと行列あるんじゃないかな、うん、ああ、ちょっと早めに行くわけですね。ちなみにね、その店なんですけど、とにかくね、うん、どんな感じなのかっていうのを先に説明するんですけど。おお、いいですね。島尾さんのラーメントーク始まります。そうそうそう、はい。まあ、僕が言うと、はい、ここのね、ところでね、まずあっさりラーメンで美味しい店はこういうところが美味しいのをちょっと知ってほしい。分かる分かる。うん、なんかもうこういうの食べれないもんね、我々おじさんはね。そう、こってりをね、ずっと食べて、食べ続けてる人、例えばラーメン行くときに見たら濃厚とか豚骨とか、そんな濃厚とかこってりとかで調べるタイプの人いるじゃないですか。それが味の基準になってる人は、まずちょっと一瞬休めて、この店一回食べて、多分ね、食べた時にあれそんなに薄いんじゃないかなと思うかもしれないんですよ。で、これをね、覚えて帰ってほしい。特に若い人。ああ、そうだね。若い人はね、その濃厚こってりでいいんですよ。濃厚こってり、味がどぎつい。それがね、ラーメン屋の評価ポイントでいいと思うんですけど、年取るとね、それがダメになるんですよ。ね、油ね。そう、油がね。油ともう全然ダメね。油が、ひどいけど、油食べられないけど、なんとかして豚骨ラーメン食べたいっていう時、あっさりした豚骨っていうのは、どんなのが美味しいのかな。わかるわかる。なんか1時間経ったら、お腹ギュルギュルギュルなるよね。で、サリトってね、もう問題なのはもう一つ、そこから先、サリトって、そのあっさりめしかも食べられないような、こう、体質になった時に、どういうのが評価されてるのか、どういうのが美味しいと言われてるのかっていうのを知らないっていうのは恥ずかしいことになりません。そうね、まあ、いろいろ進めたりするときにね、こってりしか私引き出しないですよっていうのは、まあ、ある程度の年になるとちょっと恥ずかしいね。そうそう、恥ずかしい。で、あえてね、その年になってきて、こういう店が実は美味しいんですよっていうのを知らずに、すごい恥ずかしい店を美味しい美味しいって食べてると、なんかね、後輩とかからバカにされちゃうから、まあ、味のこれはバリエーションだね、まあ、これもやっぱ知見の一つだよね。そうそうそう、そういうわけで、今回の店はね、どういう
ことある、ね、そう、あのどうしてもすみたいな。それでね、あの豚骨の殻の取り方からね、あの目盗めと言われて、で、ね、確か自分で勝手に押しかけて1ヶ月後にようやく手伝い許されたみたいな、その話を、ね、あのブログとかにしてましたね。あの記事とかね、でネット記事調べれば出てきた。で、あのここのラーメン屋さんがね、あの、まあ、とにかくだからそういうこともあるんで、とにかく頑固なんですね。あ、分かる。まあそこはちょっと配慮してね、はい、あの店にやっぱ行かないといけない、はい、我々もだからね、あの多分収録とかね全然ほんとしなくて、あの写真だけで、そうですね、写真で、じゃあとお店出た後にね、ちょっと感想をちょっと、うん、あの述べたいかなと思ってます。で、そこはね、とにかくね、今ね店内にいっぱいね、注意喚起があります。スマホいじっちゃダメ。そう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 、あとねお釣りがないようにしてくれみたいなことも書いてあったりします。ああ、そうなの。そうそうそう。あら、だからそれはちょっと言わなきゃ。コンビニ言わなきゃいけない。ああ、お店のねルールにやっぱ従わないとね。あ、ただね、あの1000円ジャストで頼むことも可能なんで。ああ、なるほど。そうそうそう、あ、それは、うん、もう頼んじゃおうかな、そのおすすめの店だったら、ね。おすすめの店だったら。ということでね、そこはね本当にね、いい店で、具もねすごいこだわっててね、うん、あ、それ聞きたい。そうそうそう、具はね、メンマーとね、うん、あと細い芽ネギの部分だけを刻んだやつだ、ね、あ、芽ネギ、そう、芽ネギのやつだけを刻んだ、小さな、本当に小さな、わけぎ、わけぎとしか言いようがない、うん、なるほどね、うん、結局やっぱネギが、でかすぎるとやっぱネギの主張が強いからね、うん、それはそれでね、いや、多分ね、言ってることは分かる、うん、要はこってりのね、ラーメンとかだったらネギの強いのとかでもね、うん、はいはい、割といいんだろうけど、やっぱあっさり売りにしてると ね、ネギが主張しすぎるとやっぱ味がぼやけちゃうからね。そうですね、まあそこは考えられてるんだ。この辺はね、この店、このあっさり系の豚骨ラーメンの流れからね、今流行りのクリア豚骨っていうのね、流れができていくわけですね。月屋さんで有名なね、義理のお兄さんだったかな。そうですね、さっきだから義理の兄の母校がね、取ったんですよね、福岡、うん、教育大、はいはいはい、ね、福岡教育大めっちゃ言ってるけど、言ってるけど、まあ有名人なんでね、某サーバーのね、そうそうそう、官僚さん、そう、まあ、エンジニアね、エンジニアなんですよ、みんな知ってるサービス、ね、そうそう、みんな知ってるし、なんかね、まあその方がすごいプリキュア好きなんだよね、うん、そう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 、それね、多分ね、ルビーでプリキュアって言ったらあの人かって、もう1日ちょっとした有名人なんですよ、本当に。さっきの風通しの、ああそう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 、それでね、その人はまあ某有名企業ですよ、もうだから上場してるかどうかちょっと忘れたんだけど、まあ本当にだから某有名企業のオフィスにね、自分の趣味のプリキュアのね、等身大タペストリーをね、飾ってたらしいんですよ、デスクの横かなんか、それがね、会社の風通しを悪くしたっていうんですよ、でそれなんでかって言ったら、まあ物理ですよ、ね、冷房の風がそのタペストリーに当たってね、空調が引きにくくなった、うん、会社の風通しを悪くしたってこう言われたっていう話がすごい面白かった。物理的にっていうのがね、まだ落ちがあって、でまだね、この人ね、未婚なんですよ、ね、未婚、そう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 、有望株、ね、でもほら、うん、すごい仕事されてるから、うん、ね、中にはちょっとあるかもしれない、ね、そうそうそう、でも東京だから、東京だからね、東京だから、やっぱこういい感じのご年齢の方はね、だって初代プリキュアを見てた世代って結構ね、いいお年の方ばっかりが結構いたりする、ね、でもちょっと考えたらね、やっぱそのね、うん、そのプリキュアって感じの人を、うん、ありうる、ね、嫁さんとしてっていう話をちょっとしてたんですけど、冷静に考えてください、冷静に。そのプリキュアって人が要は義理の姉になる可能性があるわけです。そうね、まあ怖いよね、やっぱ喜んだりするときにね、うん、プリキュアプリキュアって、あれなんで、プリキュアってのは名称なのに、うん、なんでプリキュアって叫ぶんだろうね。いやいや、叫ぶんじゃないですよ。あ、そうなの。ちゃんと今期のもちゃんと見てます。だって、ね、最初の歌ってさ、うん、歌の中でなんかプリキュア歌って、プリキュアって言うじゃん。そんな言ってないんですよ。あ、言ってない。今のやつはちなみにワンダフルパクトですよ。ワンダフルパクトって言ってんの？ワンダフルパクトですよ。
あ、落ちてる、落ちてますな、はい、はいはいはい、じゃあ今回ちょっとおっさん2人のね、はい、ラーメン食べということで、はい、じまおさんの、はい、おすすめの何でしたっけ、はい、お店南京ラーメン、そのまま、わー、いいですね、もう早速並んでるの、時刻が何時、はい、11時17分で、うん、行列記名式ですね、10人ぐらい待ってるかな、うん、まあちょっと待ってとりあえず挑んでみたいかなと思います。店内は撮影禁止、もう死後も禁止、はい、っていうことなので、はい、この後はちょっと写真を撮りして、はい、食べ終わった後にね、ま、ちょっとトークしましょう、はい、今黒門さんね、はいはい、食べてみました、めちゃくちゃうまいね、はい、うまいでしょ、なんかクリア豚骨のなんか元祖ぐらいのなんか勢いがあるね、うん、そうですね、美味しかった、あのほら店主がさ、うん、ラーメンにさ、うん、あのスープに麺をさ何回もくぐらせて、うん、なじませてた ね、うん、ね、あれは立派立派、そしてね、何気に持ってた網、うん、あれね、注目してほしいポイントさんで、うん、あれよくある網なんですけど、うん、名店のって言われてるとこしか使ってない平網を使うと、ああ、それラーメン最有機に立つやつ出てきた、あの平平らなやつあのくぼみがなかったであれをね、うん、使いこなしてる豚骨ラーメン屋さんってほんと少なくて、うん、まあ、数少ない店の一つですね、まあ、詳しくはね、うん、ラーメン最有機読んでくださいね、そうっすね、そうっす、我々は一応バイブルとして、はい、ラーメン発見伝からね、ね、ラーメン最有機、ラーメン最有機、はい、ね、名前、漢字が違うのよね、ラーメン最有機ね、そうそう、大体履修してますんでね、履修してますもんね、はい、で、まあ、まあ、基本的にもう分かってるつもりで、はい、平網をね、話してるんですけど、ヘボアビーとかね。いや分かる人でしか分からない、ね、そもそもラーメンの漫画を読もうっていうね、うん、人があんまりいないからね、うん、ちなみにね、僕は近所のね、割と食品、飲食のものが多いナフコにね、一回行った時に、ね、うん、受けるタイプの、カゴになってるタイプのラーメンあげるやつ買いました、家にあります、ナフコに売ってるの、ナフコにありました、あるんだ、あるとこにあります、うん、でまあ、他にも麺類とかね、そうそうそう、湯切りするときに使えるかもしれない、ね、いやー使いますね、パスタでしょそうめんでしょ、渋いとこではね、枝豆を湯切りするときに使いますね、うん、ラーメンの網を、あ、そうそうそう、なるんで、うちではね、ラーメンをシャットするやつちょっと待って、黒本さんの、黒本さんの海苔のこと言ってないいいですね、海苔ね、うん、あれは佐賀のね、のり、うん、ですね、あ、いいのり、佐賀ののりとラーメンっていうのは結構実は深くて、うん、深い付き合いがあって、うん、佐賀にね、有名な一元っていうお店があるんですよ、ラーメン屋さん、うん、でそこの一元さんが、うん、その佐賀の初の摘みの時とか、うん、とかでそこで、うん、ラーメンを乗せるっていう、うん、まあそういうのがあるんですけれども、うん、そのね、黒本さん、うん、多少付き合いがあったみたいで、僕がね、なんかだいぶ前ですよ、14、15年前、20年くらい前だったかもしれない、うんうん、まだ、恩賀町っていうちょっと田舎の方にまだ移転する前の時に僕行ったことがあって、その時にたまたま、ね、たまたまそれ、一元の店主さんがちょっとカウンターで、うん、なんかちょっと海苔かなんかを届けに来ましたみたいな感じでいたのを覚えてます、うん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 、いや、まあ、この、なんていうかな、クリア豚骨の元祖みたいな食と、またこのね、うん、そうそう、海苔が合う合う。そうそうそう、そう。他にいろいろ具材乗せちゃうと、確かに邪魔しちゃうかもね、あれはね。うん、そしてね、クリア豚骨の分は、この店は大体まあ20年前なんですけども、クリア豚骨はそれから10年降りたあたりかな、うんうん。そういう名前がついたのがね。うん、だからクリア豚骨として定義されたのはまあ10年前ですね。ただまあね、食べてみると分かるんですけども、うん、一口目からね、コンソメのようなね、うん、そう深みがある、ただね、深みのある、うん、最初のね、うん、ただの塩でもないって、豚骨塩って言って、いわゆるね、豚骨スープに、まあ、ちょっと塩ラーメン的にこう、うんうん、いただく店っていうのも結構最近は出てるんですけど、うんうん、またそれとも違う、うん、違うね、うん、しかもネギね、いい仕事してたね、いい仕事してましたね、うん、あ、いいの使ってるわ、ほんと、ね、うん、まあ、詳しく写真で見て、そうですね、まあ、後ろに多分ね、写真がこう、うん、
ね、流れてるかなと思います。我々はおじさんがひたすらうんちく、ね。ね。語ったところで写真のインパクトが勝てないです。チャーシューもよくあの丁寧にね、ああそうそう、よくチャーシューほら、油ギトギトのね、うんうん、あの油ばっかりチャーシューあったりするじゃない。うん、うん。あれも良かったね。ね、見ててね、いやー素晴らしかった。というわけで1点目はね、ねスープを完食しないようにね、うん、2人で名残惜しそうにね飲んでましたから、うん、そうね、それはあれ飲める飲める、うん、あれ飲める、その名残惜しさをさておきですね、2点目3点目とまあ行く感じでね、今から僕は枕ちょっと車で行ってまいります。別の街、福岡、福岡潮湯みたいな感じ、はい、たった一日でね、はい、そうですね、あ、もつから、でも僕はあの朝ごはん食べてこなかったよ。あ、僕もです。うん、そうなの、食べてこるわけないでしょ。そう何言ってんですか。そうで、そうで、もんですよ、もん。そろそろその例の、有名な、はいはい、西島尾さんの一押しの、はい、今回、今日お休みだぞ。そうですか、昨日行きましたね。ただね、多分ね、多分この後の編集でね、後ろにね、うん、昨日食べたラーメン、画像が写真をちょっと送っていただいて、ね、そうそう、写真がね、こう流れる感じになると思うんですけども、なかなかの、うん、新しいスタイルのラーメン屋なんでしょ。でね、うん、始まりが面白いんですよ。うん、もともとね、福岡市内のとあるお店 の、うん、大学生のバイト君が、うん、その夜かなんかに、うん、まあ、ちょっと曲がりで、うん、曲がり営業で夜かなんかに、まあ、ラーメン愛がすごいので、うん、自作のラーメンを出すみたいなことをちょっとちょくちょくやってたって話を聞いたことがあるんですけど、なんかそれでどうも見込まれちゃって、うん、で僕が知ったのはね、この人がお店を建てるぞってなってる時ですね、うんうんうん、お店を建てるぞっていう感じで、結構山の上って言ったらちょっとあれだけど、うん、ちょっとやっぱ偏僻なところなんですよ、偏僻なところの、まあ、一応県道沿いなんですけど、ね、そこのねガレージを改造してお店を始めたんです、うん、で最初ねお店始めた時はその店主もどんなラーメンで行くかっていうかはそのラーメンマニアなんで、うん、自分の気に入ったラーメンとかを再現する感じで、うん、それで限定で30杯ほど出します、うん、それで、そういう感じでその前評判が高かったもんだから、うん、その当時ね朝の7時とか8時とかに行って、うん、ガレージの前に紙切れが置いてあって、うん、ここに予約してくださいって書いてあって、うん、で何時から何時の間に入れてくださいっていう、早い者勝ちの予約記名制だったんですよ、うん、それをクリアして入れたら食べられるお店だったんですよ、うん、で、それでね僕が最初に食べた時はなんか鴨の醤油ラーメンとか、うん、鴨だし中華そばとか、うん、あとは塩ラーメンとかその辺とかもいろいろ日本各地のやつをやったりとかしてたんです。だから結構なんか創作系なんかがね、そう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 、多くて、うん、なんかそれこそほら、なんか話聞く限りだと、うん、あれあれ、それこそラーメン三遊記の麺窟王のさ、そうそうそうね、最新版のね、うんうん、そうだね、そうだね、まさしくそれっぽいね、そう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 、話で。ちなみに、ね、接客は最高にいいです。うん、もう笑顔が若いからやっぱ腰が低いっていうのもね、そうそうそう、笑顔が愛くるしい青年、うんうんうん。ちなみに西南学院大学卒業です。ね、そうです。好きあらばうちの大学です。ね、あなたは後輩だから、ね、後輩です。ちょっと待って、カメラ回さないから。ちょっと今止まってね、はい、教えてもらわないと僕もちょっと分かんないでしょこれなんてレアなみたいな、うん、レア。どこだどこだ、どここれこれこれ、ああ、これは分からんわ。うまいラーメン選手権。あ、でも確かに、ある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 。あ、これ。うん、はあ。これはレアやね。これちょっと、よく分かんないけど、こんな感じ？そうそうそう。ああ、これが空いてる日。空いてる日。うわあ、これはなかなか難しい。インスタ見ればとりあえず分かるんだ。ああ、分かる。ああ、予定がね。はい、はい、はい、はい。いやー、これすごい店ですね。目印としては、あ、ここに何かあった。看板あります。はいはい、看板、この上にあるの？あります、あります。これ、便利。これ何て読むの？たけし。たけし。あー。店主のお父さんの名前。あ、店主、お父さんの名前。あー、まぁ、あ、ちょっとドラマがあるわけですね。ドラマある。おー、なるほど。いやー、これはなかなかの、いやー、これはなかなかのレアショップですね。ですよね。うん。
目印はこのね、ホンダの看板かな、ね、ホンダの看板でかろうじてわかるぐらいの、こっちか、ホンダの看板ね、これはわからんわ。これが一応ラーメン屋さんのおすすめの、もちもち亭、もちもち亭、多分ね、日本で一番薄いっていう、そのネタバレをします。車でね、そろっと見てみてください。待って、車まず止めに行くんだよね。いや、ちょっと一旦その車の外観見て。あ、外観、ね、外観、はい、映るから。ああ、薄い薄い。はい、ちょっとね、移動してるさなか、薄い薄いっていうことで、私もすっかりね、サプライズで勘違いしてたんですけど、決してスープが薄いっていうわけではなくて、ね、ラーメン屋自体の建物が薄いという。これね、後ろに、ちょっとビルがあって、あ、それがね、へばつくように、これすごいわ。1200ぐらいか、これラーメン作れるの？まあ、中は一見薄い。ここね、味噌ラーメン醤油ね、もちもちで、化学調味料使用しておりません。無化調の感じで、おお、いい感じ。美味しそう。いや、これ楽しみ。あ、いいか、これ雰囲気出てるわ。これ見つけましたね。これ自慢おさんの一押しの薄いラーメン。行きましょう。はい。はい。ちょっと建物のね、細さを実感できる、もちもち亭さんのね、ちょっとトイレ。一回ちょっと食べるところからね、出て、この、細い入り口をね、入っていきます。すると、うわ、細っ！いやー、これはすごい。もう一つね、ちょっと注意事項がありまして、引き戸がね、重いです。はい、もちもち亭さんね、ちょっとやってまいりました。ちょっとね、撮影許可いただいております。自慢さんのおすすめですね。自慢さん何にしたんだっけ？和風ラーメン。うん、和風ラーメン。で、餅が入ってるんですね。餅が入ってる。で、僕はちょっと味噌ラーメンでね、一応バターラーメンに入れてしました。到着がね、楽しみです。はい。はい、じゃあちょっと店の、ね、内観ね、こんな感じに、なっております。やっぱ狭いでもね、意外と座ってるね、側からすると、そんなにね、狭さ感じないんですよね。もうちょっと窮屈かなと思ったら、全然。この招き猫も可愛い。で、私のちょっと先にね、参りました。ね、味噌ラーメンのバターラーメンでございます。結構具がね、たくさん入ってて、チャーシューもね、ぼってりいい感じ。焼き色ついてる。美味しそう。そう、自慢さんのね、はい、オーダーが和風ラーメンの、餅入りでございますね。おー、美味しそう。本当にお餅入ってる。いい感じ。はい、ちょっといただきます。あ、うまっ。あ、しっかり出汁効いてる。味は全然薄くない。うまい、うまい。言いたかったですね。そう。ちゃんと言っとかな。僕ずっと勘違いしてたから。薄いのは味の方なのかって思ってたら、なんか味はしっかりしてるって言うから。ずっと薄いって言うから。建物がね、薄いんですね。うまい。いやー、美味しかった。ソフトバンク Wi-Fi 使いますっていうね。もちもち亭さんです。ね。いや、美味しかった。じゃ最後にちょっと薄いのもう一回取っときましょうかね。いやー、これは薄い。で、トイレが一番薄さをね、感じられるんで。自慢さん、もう一回薄さを感じさせるのを、はい、お願いします。はい。はい、こんな感じでね、自慢さん、二人分ぐらいですかね。二自慢さんっていう感じですね。はい。はい、自慢さんのね、おすすめスポット。下校な、修法？
え、多分秋峰だ。秋峰、秋峰。知らない。知らない。どっちか知らない。どっちか知らない。ほうほうほう、おお、いい感じ。ほら、ジマさんの得意のこと、グラディウスですね。いや、でも全然下手なんです。うわ、懐かしい。いいですね。いや、これ映り込みでうまく見えないのが残念。お、斜めは取ったね。はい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 。よしよしよし。来ましたね。あ、そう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 。地対空ボムね。あ、やったやったやった。オプションつけた。ビーム欲しいね。あ、まだいらないかな。あ、まだいらない。まだね、オプションつけたかもしれない。あ、そうね。オプションだいぶ攻撃の範囲広がるからね。そうそうそう。重い重い。いやいやいや、全然動けるんじゃないの。うん、うわ、怖。いや、もうついていけんわ。もうツインビーでももう下手やもんね、俺。うんうん、あ、これが怖い、これ怖い、これ怖い、うわ、怖い。あ、当たり判定頭なのね。当たり頭。うお、怖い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 。あ、後ろ来た。おーし。よし。あ、いいね、弾幕割れた。よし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 。元気。ああ、なるほどね。ああ、下からのやつの牽制ね。はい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 。あとはね、これはね、そんなに強くない。うん、さすが。はい、じゃあエピログです。今日はどこ行ったっけ。今日はね、北九州、北九州の、八幡西区の、オリオのあたりですね。オリオの北のあたり、南京ラーメン、南京ラーメン黒門さんね。クリア豚骨みたいのも元祖みたいなね、感じのすごくね、透き通った感じの、はい、ね、残念ながら閉まってましたけど、うん、飯塚市の上見代というところにあるんですけど、たけし、たけしね、たけし、いや、ちょっと今度行ってみたいですね。そして、飯塚の駅前、飯塚駅前の駒田戻りというんですけど、こちらのところにある、もちもち亭、もちもち亭ね、まだね、あの、本当に薄かった薄かったですね。まあ、あの、比較のね、そうそうそう、あるってもう一台、あの、ご確認いただければなと思います。薄っぺらいですからね。まあ、あの、トイレにもね、あの、ぜひ行っていただきたい。本当に薄い。薄い。ねえ、人間が一人入るか入れないかの薄さ。うん、あそこでちょっと調理するっていうのね。すごいですよね。やっぱ匠じゃないとなかなかできない。匠としては、だけどやっぱあんなに窮屈だと、やっぱなんか心身に異常をきたさないか、ちょっと心配にはなりますよね。うん。うん、あんだけ狭いとね。うん、明るいおかみさんですよね。そうそうそう。うん、そうでしたね。うん、明るかったですね。めちゃくちゃ明るかった。うん、そうそうそう。だから、でもなんかやっぱね、あの、勝手にね、顔取られるのはいいやってね。ね、そうそうそう。やっぱいろいろね、インスタとか SNS 上げてる人いるんでしょうけど、うん、まあ、そこは配慮していただきたいですね。そうですね。はい、うん、そうです。そこにはね、人生の厚みがありました。あ、うまい。いいこと言ったら、うん、今一番ね。今の多分座布団一番もらえる。ありがとうございます。ありがとうございます。こういう歌でございます。はい、というわけで、はい、チャンネル登録お願いします。